おはようございます。ジンヒロシです。昨日はですね、ユーストで、ジンヒロシのユーストでお休みになっちゃいできませんでした。寝ちゃった。昨日こういうの買いました。ここのボタンのとこがちょっとかっこいいんです。これクッションマーク。実はこれ今週の日曜日、新宿の J28 スタジオ、僕のダンススタジオなんですけども、その異業種交流セミナーパーティーで、着ようかなと思っています。というのも、ダンサーで俳優なので、僕は一曲踊って、そして、とりあえずいろんな言葉喋れるということで、ネイティブ、北京語と日本語で一曲歌うことになっています。そしてプレゼンは、ユーストリームのことに関してお話ししようと思っています。そしてその他、J-Boys、それから、豪華な5人のゲストメンバーが、プレゼン参加します。4月25日3時45分から5時45分までなんですけども、僕はUstream に関してのお話をさせていただこうと思ってるんですけども、その後みんなで懇親会、大体近くの中華カレー屋さんに行って2000円か3000円ぐらいでみんな親睦会するんですけども、なんと参加費はですね、30名限定なんですけども、一般3000円、ツイッターフォロワー1500円です。ツイッターは、ジンヒロシのツイッターで検索してくれると出てくるし、パーティー詳細は、ジンヒロシのパーティーだけで、ジンヒロシ業種交流セミナーパーティーの、サイトに、検索できます。ぜひ、心よりお待ちしています。4月25日、会場は3時半からです。皆さんでお会いして、そしてツイッターの話とか、ユーストの話、YouTube の話、どうやればいろんな友達が増えるか、実験冒険、楽しい時間を持ちたいと思っています。心よりお待ちしています。それでは。